島県立医科大学は広島大学、長崎大学と連携し、放射線災害医科学研究拠点を設置。その成果を復興に役立てたいと福島県民公開大学で発信しています。いわき市常磐病院の外科医、沢野医師です。学生の時、原発事故が発生し、入院患者の避難が遅れ、多くの方が亡くなったことに衝撃を受けたといいます。2014年から福島に私自身も入って、浜通りで働く中でも病院で緊急の避難が行われたみたいな、そういう話って情報が入ってこなくてですね、後世に残さなければならないんじゃないかなと。震災当時、原発から5キロ圏内には3つの病院がありました。どの病院も緊急避難を行い、避難終了までに双葉病院はおよそ3日半、双葉厚生病院は1日、大野病院は30分の時間を要しました。避難の時間がかかったことに比例して、双葉病院で39名の方が亡くなって、双葉厚生病院で4名の方が亡くなっています。一つの大きな原因としては、双葉病院では避難開始までと、実際避難中の間に医療のケアっていうのがちょっと不十分になってしまった時間があって、避難中に医療ケアを持続した病院でも亡くなる方がいて、緊急病院避難はリスクが大きいことが分かりました。さらに避難後も死亡リスクが高まりました。緊急避難した後に体へのストレスですかね、そういったのに加えて大きな環境変化がそれによって生じて、その結果死亡リスクが上がった期間が続いてしまうっていうような、それからやっとこう死亡リスクが下がっていくみたいなのが避難のリスクの一つの考え方になるんではないかと考えています。まずは避難計画を作ること。沢野医師は診療の合間に調査を続け、後世へ残していくつもりです。本当に緊急でですね、20キロ圏外に避難された方の健康影響っていうものがですね、どういったものだったかっていうのは少しずつ分かってきたところがありますので、今後の災害に生かさせていただくというふうには考えています。